手ぐしかもしくはブラシを使って耳よりも高い位置で結んでいきます。今回は事前にワンカールしております。巻いたと団子を作っていきます。まず束を上下に裂いて左手で固定します。固定したら右手の親指を用意します。このようにグッと掴めるかと思います。近くで見るとこのようなイメージです。この周りに巻きつけていきます。まず束を2つに分けていきます。そうしましたら左回しでお団子周りに巻きつけていきます。こんな感じになります。ゴムが後ろにつけた方がバランスが綺麗です。ここからピンで固定していくのですが、ポイントがあります。特に先が気になる方は、ゴーヤピンと見えても可愛いアクセサリーで固定すると簡単にカバーできます。こちらで完成です。今回のお団子ヘアいかがでしょうか。初めての作り方で最初難しいと感じる方もいらっしゃるかなと思いますが、この作り方をマスターすると髪が短い方でも可愛いお団子を作れるので、ぜひやってみてください。